地震。推定最大震度2。緊急地震速報。Earthquake early warning. 第3波受震。震央。三陸沖。深さ 30km。現在地の予想震度。0.0。猶予時間は70秒以下。東京23区付近に S 波が到達します。5、4、3、2、1、到達。